宝塚デザインの森下です。ですね、本日は宝塚子育て応援プロジェクトについて少しご紹介させていただきます。現在、国から子育て世代等臨時特別支援事業で、宝塚市の方では、10万円の子育て給付金が支給されております。それらをうまく活用してもらうために宝塚市の方ではいろいろなことを考えてあります。で、今は子育て応援プロジェクトとして、事業者に何かやってくれないかな、何かちょっとサービスとかキャンペーンやってくれないかなっていうので今応援プロジェクトというのが発足しております。で、それに対して、こういった、今ステッカーロゴマークがあってこういうピンク色のステッカーが作られました。で、これは弊社宝塚デザインで今回デザインさせていただいて、納品させていただいております。で、こちらのステッカーを貼っているお店が、いろいろな、子育て応援プロジェクトに賛同いただいているということで、いろいろなキャンペーンであったりとか割引サービスなどを一緒にやってくださる事業者にこのステッカーが貼られているという形になります。こちらの宝塚子育て応援プロジェクトにご賛同いただける事業者さんは、ですね、今回は宝塚市の勤労商工課が窓口になっております。で、概要欄の方に申請方法であったりとか連絡先書いてますので、そちらの方を見ていただいて、で、何か子育て応援につながる皆さんのお力添えがあればと思っております。よろしくお願いいたします。2021年の年末に宝塚のチャンネル登録者数が400人突破しました。おめでとうございます。ありがとうございます。それに伴ってベース宝塚でも何かキャンペーンしていきたいなと思ってます。あと何やった？キャンペーンはしません。まあ400、今何本言ってた？今の現時点で438人ぐらいのご登録をいただいてますので、まずは500人突破目指してます。で、今年年内のうちには1000人突破を目指して活動を続けていきたいと思っております。よろしくお願いします。宝塚の撮影にご協力いただける方を募集しています。詳しくは概要欄に書いてますので、ぜひご応募ください。学生も大歓迎です。宝塚チャンネル登録お願いします。またねー。